間暇かけて育てられ、美味しいミキプルーンになるんですね。そう、僕には愛されて育つ苗木の気持ちがわかるんだ。なんで？昔苗木だったんだから僕。51年目のミキプルーン。苗木は手間暇かけてこそ美味しいミキプルーンになる。それ休憩中寝言で言ってました。苗木は手間暇かけて美味しいミキプルーン。寝言？ごめんね。それだけ筋が人気ですね。よく言われる。51年目のミキプルーン。共演なさった女優さんたち集めてお料理教室やってる。そうなんです。